ターポンプ。待って、これ古い方のキーってなってるやつ、これがよ、手で回せばよ、すげえ渋いのよ、かってえのよ。で新品が生産終了だったからヤフオクで買ったやつ。ほらスムーズなの、引っかかりがねえの。そうですね。きっとこいつが音の原因だと思うんだけど、まずこのオーリングとこれ一回開けて、このガスケットとかを交換したいけど部品が来ない。はい、失礼します。